オブシディア城の玉座の間の封印が解け、ダークテリトリーの皇帝暗黒神ベクタが復活した。彼は直ちに十行会議を開くと、配下の10人の将軍に東の大門を攻め落として人界に侵攻し、光の巫女を手に入れるよう指示する。次回ソードアートオンラインアリシゼーションウォーオブアンダーワールド第4話、ダークテリトリー。